うまい。うまい。うめ？まだ美味しい？すごいね、これ。感謝の思いすごい。これはすごい。なんて書いてある？2025年長岡祭り花火大会。ちょっとさ、消えてももうちょっと撮っておいた方がいいかもね。これ撮れるかな、わかるかな、これ。